はい、おはようございます。本日が1月の20日8時32分ということで、本日は北海道でございます。これからですね、羽田空港に向かって飛行機で飛び立つわけでございますね。朝が早い。前乗りとかできればね、楽なんですけどね、まあ結構そういうわけにはいかないんでね。じゃあまた空港着いたらね、ちょっと回してみましょうかね。飛行機とか見たいですね。じゃあまた空港で。はい、ということでやってきました。羽田空港到着しました。現在の時刻がですね、10時13分、私はですね、11時50分の飛行機に乗って北海道へ向かうわけでございます。かなり早めに着きました。何があるか分かんないんでね、まあ電話急げて言うんでね。はい、ということで乗り込みました。楽しみですね。飛行機が飛ぶ前とかね、ちょっと撮ろうかなと思います。では、皆さんは間もなく離陸します。シートベルトをもう一度お確かめください。ということで新千歳空港に到着しました。でここからは札幌に向かいます。札幌までね1時間ぐらいあるんですよね。はい、新千歳空港駅です。あいにくの雨でございます。いやー、雨降るか。予報ではね、お昼過ぎぐらいから、まあ、晴れるみたいな、曇りみたいな感じだったんですけど、まあ、うまくいかないもんですね。じゃあまた札幌着いたら回しましょう。札幌駅着きました。晴れてますね。良かったです。新千歳空港から札幌駅に来るまでで、晴れてくれました。これからホテルに向かおうと思います。ホテルが絶妙に遠いんですよね。ちょっともしホテルの映像に切り替わってたらタクシーに乗ったっていうことですね。あと思ったのが、札幌涼しいですね。めちゃくちゃね、多分今23度ぐらいじゃないですか。札幌の夜は冷えるらしいんですけど、服を何も持ってきておりません。半袖1枚でございます。元気いっぱいなんでね、多分大丈夫でしょう。じゃあとりあえずホテルに向かいましょう。はい、こちら本日のホテルでございます。対戦よろしくお願いします。おしゃれです。はい、今が14時48分。今日8時ぐらいに出たんで6時間ですか。長い。じゃあね、この後も着替えて会場に向かいたいと思います。今日はね、荷物の紹介はありません。持ってきたものはほとんど一緒です。会場に着きました。これですね、会場。あのね、グッズとかを売ってる列があまりにも人が多かったんで、ささっと買ってこっちへ避難してきました。ということで今日もオフラインくじとシリアルナンバーやっていきましょう。今日もこちらを10枚ですね。さあやっていきましょう。福岡は全部3箇所でした。さすがに D ぐらい1個あったいね。いきます、1枚目、せーの、はい3箇所。2枚目、せーの、はい3箇所。3枚目、せーの、はい3箇所。4枚目、せーの、はい。お、来た。 D 賞です。やりました。 D 賞はちっちゃいうちわですね。よかった。ずっと3箇所だったんでね。5枚目、せーの、はい3箇所。6枚目ですね、せーの、はい3箇所。7枚目、せーの、はい3箇所。8枚目、せーの、はい3箇所。9枚目、せーの、はい。お、いいですね。お姉さんありがとうございます。ラストです。せーの、はい3箇所。あとでうちわを引き換えに行ってきます。問題はここからなんですよね。こちらね、シリアルナンバーです。5枚ね、10枚しかやらないっていう約束なんで、 A 賞は結構残ってますね。こんな感じです。赤望みはしないので私は B 賞いきます。あと14枠ですね。さあ1枚目、せーの、はい落選。一番ドキドキするのよ。2枚目です。せーの、ほい。ごめんなさい、ちょっと欲出します。 A 賞のサイン、まゆかちゃん、ちょっと1枚いってみようと思います。当たらんかな。いきます。はい、あ、ちょっとラグがあるとね、いったんじゃないかと思うんですよね。次も個別サインいきます。あ、戻っちゃった。最悪だよ。はいはい。
心臓痛い。これだからやめらんねえぜ。1枚残ったんで、こっちはお見送り行ってみようと思います。行きます。せーの、はい。D 賞引き換えてきます。嬉しい、マジで。ちょっとマジでレポ楽しみにしててアピールしてくるから、そのためにね、この髪型にしてきてるんで覚えてもらいましょう。前回ね、まゆかちゃんと話した時はアフロだったんですよ。これで覚えてもらいたいと思います。D 賞引き換えてきました。はい、リマちゃんとニナちゃんのでした。これあれなのかな、ちょっと前にオンラインくじがあったんですけど、それのやつなんですかね。多分同じだと思います。ライブ見てきます。でいいんかな、多分もう撮ることないでしょう。これ以上多分ないよ。ではライブ楽しんできます。皆さん見てください、これやばいって。やばいでしょ。今すぐ何か硬い何かを買ってここに挟みます。そこに挟んで永久保存したいと思います。はい、ではね、詳しいレポはまたホテルかなんかで話しますんでね。やったー、ホテル帰ってきました。ごめんなさい、ちょっと画質が違うかも。 iPhone で撮ってます。カメラの充電が切れちまいました。皆さん、あれをどこにした、あれ、ちょまじまじ笑いな。皆さんモザイクになってるんだろうけど、これやばいって最後保管したいんです。買ってきました、カードケース。こんなもん封印ですよ、封印。まゆかちゃんすごい、これはマジで宝ですよ。ちょっとこれに関してはもっと落ち着いた時に話しますね、ちゃんと。今はもう落ち着いて話されへん。現地でちょっと仲良くなった方がいるんですけど、その方にね、撮ってもらった写真がこちらです。こうなりました、膝から崩れ落ちましたね。ちょっと本当にもうちょっとだけ動画見てほしい。これがもしかしたら2日目になってるかもしれないし、その最後のまとめで喋ってるかもわかんないから、もうちょっとだけ見てくださいね。おはようございます。21日の9時47分。いやー、ちょっとね、昨日の現実がまだ受け入れられてないというか、今日がね、実は帰りの飛行機的なね問題があって、ちょっともしかしたらライブの途中に抜けて出なくちゃいけないみたいな可能性が実はあるんですよね。本当は最後まで見たいんですけど、まあ見れればいいんだけどね、間に合わなかったら飛行機にも乗れなくて帰れなくなっちゃうんで、ちょっとそこは臨機応変にやっていこうかなと思います。振り返り1日目と2日目両方一緒にやっちゃおうかなと思います。最高でした、昨日は。一回ここで最高って言うとこ、本当にもう最高。今日はこの辺を探索してみようかなと思ってます。ちょっと行ってみたいご飯屋さんがあって、とある方が教えてくださいました。見てたらコメントしてくださいね。まあ、海鮮は食ったし、あ、実はラーメンも食べてるんですね。画像多分出てたと思うんですけど、よし、こんなもんかな。じゃあ2日目も楽しんでいきましょう。はい、ということで2日目やってまいりました。フォトスティックで、写真を撮っていきたいと思います。撮れた写真がこちら。はい、ということでね、めちゃくちゃ天気いいです。見てもらったら分かると思うんですけども、太陽がすごくて顔面が真っ白ですね、これね。今日はもう特に何もすることなくライブだけを楽しみたいと思います。では北海道2日目行ってきます。はい、ということで北海道2日間終わりました。お疲れ様でした。ね、北海道ね、そう、帰りの飛行機の時間がですね、ちょっとギリギリで無念の途中退場してしまいました。最後まで見たかったんですけどね、仕方ないということで帰ってきたわけですが、じゃあちょっと振り返りの方していきましょうか。1日目はですね、なんと私ステージの真横って言ったらいいんかな、ガチステージの真横でした。スタンドだったんですけど、4ステージがあります。この辺にいたんですよ。真横すぎて出てくる時とか帰っていく時とかの裏側みたいなものが見える席でした。1日目はね、しかもめっちゃ近かったのよ。前回福岡の時に30メートルがなんちゃらみたいな言ってたけど、ほんまにこれが30メートルなんやっていうぐらいのすぐそこ、いやー15、一番近くに来た時、だからステージの端っこに来た時はまず15メートルぐらいでした。今回ばっかりは言いたいんやけど、全員と目合ってるわ。ステージの端っこって来るからこうやってやってくれんのね。もうほんまにすぐそこ、
ほんまに。わかりやすく言ったら、学校の教卓で先生が授業してて、一番後ろの席ぐらい、めちゃくちゃ近かったです。今回ばっかりは、双眼鏡越しに目合ったとかじゃないです。もう 100% 目合ってる。みんなと、しかもこうやってね、ファンサーしてくれてるところで目合ってます。すっごく良かったです。2日目に関しては、これもまた僕今日スタンドだったんですけど、センターステージが30メートルぐらいかな、本当にプールのさ、縦の方の25メートルぐらい、本当にあの感覚、あれぐらいの距離だった気がします。2日目はですね、パンサ的なところはもう、まあ、実は難しかったんですよね。目は合ってないと思いますけど、めちゃくちゃ肉眼でもうみんなの顔見えるし、本当に最高でした。皆さん、お待たせしましたよ。あの話をしましょうじゃありませんか。動画でも多分相当喜んでたと思うんですけど、まゆかちゃんの対面サイン会を私当てることに成功しましてですね、そのお話を今からしようかなと思います。ライブが全て終わって、当選者の方はまた別のところに集合するんですよね。注意事項みたいなのを説明受けて、まこちゃんからニナちゃんまで5人ずつなんで45人っていう精鋭が一挙に集まるんですよね。まあ本当にソーシャルディスタンスは守りながらだったんですけど、まこちゃんのサイン会当選された方からこう順番にこうね、5人ずつこう入っていったんですよ。9人分の席があってアクリル板があるみたいなね。そこに5人ずつが並んでいくわけですよ。もうみんなそわそわしてるの。多分ね、あの空間で平常心を保てる人間いないです。スタッフの方が、虹のメンバー入場でーすって言って、パーってこう、入ってきたの。ニナちゃんから入ってきたんだけど、お人形さんでした。もうね、顔ちっちゃいし、足細いし、もう、ニナちゃん、ミーヒちゃん、リマちゃん、マユカちゃん、あやかちゃん、リクちゃん、マヤちゃん、リオちゃん、マコちゃんの順でこう入ってきて、僕ら声出せないんで、もう多分あそこにいて45人必死に声を殺して多分こう手振ってたんだと思います。多分僕もでかい声出そうになったんですけど、さすがにね、まずいじゃないですか、こうやってやってたんですけど。で、僕あの帽子かぶらずにね、これで行きました。マスクして、これで対面サイン会に臨みました。覚えてもらえるかなと思って、インパクト強いやん、これで臨んだわけなんですけど、その5人並んでて僕2番目だったんですね。1番目の方が多分北海道の方ですかってまゆかちゃんに聞かれてたのね。本気で耳すましてたから多分完璧に聞こえてんの、それがなんかみたいなね。前の人もこう、もう後ろ姿しか見えないからこうやってやってるの見えて、あ、そういう質問が来るんやと思って、もうこっち声出せないんで、ジェスチャーで何とかしなきゃいけないんで、僕も必死に脳内で何かしようって考えてたんですけど、いざこう自分の番来ますしたら、まゆかちゃんもここいます、もうパニックですね。もうパニック、アクリル1枚隔てた向こうでまゆかちゃんがニコニコしながらなんか聞いてくれてんのよ。でまゆかちゃん本人にこの動画が届いたら本当にここでまあ謝罪させてもらうんですけど、あの、聞き間違いをしてすいませんでしたっていうところからね、話は入るんですが、一個前の方が、北海道の方ですかって多分聞かれてたと思ってたんで、僕は、それが来ると思ってたんですよね。その思い込みも結構意味わかんないんですけど、やっぱパーテーションがあるから、どうしてもこう、聞き取りづらいのよ。まゆかちゃんがバーって喋ったから、首を横に振ったんですよ。うん？って。したら、まゆかちゃんが、ん？みたいなね。え？ってなって。え、北海道の方ですか？いいえ。ん？このやりとりの流れは絶対になんかおかしいと思ったんですよ。もう一回っていうね、このジェスチャーで、こうやってね、こうやってやったのね。したら、今日のライブ楽しかったですかって聞かれてました。本当に申し訳ない。もう本当に申し訳ないです、まゆかちゃん。本当にごめんなさい。あの、ライブは最高に楽しかったです。もうその後に、もう爆速で、リカバリーしました。もう、こうやってね。もうマスクしてるからもう口は見えてないんですけど、もう目ガン開きで腹立つのに監督みたいに。ってやってましたよ。本当に申し訳ない。本当にね、もうごめんねって、もうこれもやったんですけど。いやー、まさか質問を変えてくるとは。やりますね。で、サインをね、パーっと書いてもらって、それをスタッフさんが手渡しでくれたと。で、サイン書き終わって、なんか喋ってくれてたんだけど、それもね、あんまりね、聞こえなくて実際、ひたすらこちらの愛を伝えるために、もうずっと、こうやってました。多分あの瞬間だけギャル入ってましたね、僕にも。と、まあ、サイン会のレポはこんなもんですよ。多分もうちょっとなんか話してくれてたんだと思うんだけど、本当に申し訳ない。これ、記憶がないのよ。ライブ楽しかったですか？で、こう、リカバリーしたぐらいから、マジでほぼほぼ記憶ないです。ありがとうございます、みたいな言われたような記憶のレベルなんですけど、僕
はひたすら愛を伝えるためにもうずっとこうやってこうやってたっていう感じですね。やっぱえぐいわ。対面サインはね、次も当てたくなっちゃうね。まあでもね、まゆかちゃんが目の前に存在してて、俺のためにこうやってやってくれてたし、可愛かった。もう本当に宝くじみたいな感覚でやりましょうね、あれね。もともと当たんないものって考えてやりましょう。じゃないと気づいたら買ってるから。はい、ということで最高の北海道旅行となりました。ライブも楽しかったし、まゆかちゃんとコミュニケーションが取れてガチで幸せでした。もう一回あの時間帰ってこんかな。もっとうまくなんかやれてたと思います。じゃあ長々と喋っちまいましたが、これでライブツアー北海道編終了でございます。それじゃあまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。